猫に嫌われる NG な行動4つ。1、大きな声を出したり、大きな音を立てること。猫はかなり耳がいいので、ストレスの原因に。2、猫を見下ろして目をじっと見ること。圧を感じて喧嘩売られてるように感じる。3、ベタベタ触ること。単純にしつこいのは嫌い。4、追いかけ回すのはもっと NG。さらに警戒心が強くなって寄りつかなくなっちゃうよ。猫は単独行動する生き物なので自由気ままな性格。猫に嫌われないポイントは怖がらせないこと。この人といると安心すると猫に好かれる人になって信頼を勝ち取ろう。猫に嫌われたくないと思った人はいいねしてね。